ちょっとあれだな、火が弱なってるな。待っちゃったそのあれをやろうもうイランキーを焼こうもうブライアントやろうよまた。違うじゃあかり工事現場みたいになる鈴木園子こげなかったろ。そうやな美白の女王だよ。火事になるそうやな。とりあえず入れてこうもう焼かんしシンタの好きな SM 見てない新太に宮沢洋一先生と趣味一緒だろ。誰それ宮沢洋一先生は SM クラブが大好き。いやそうほんまの先生の方だよ新太は知ったわ。宮沢洋一、SM クラブビアルがあって SM 好きだよ。正直網ないよね。こっちにやってもらう、はい、もうなくなった、山本さんやべやべチアバージョン。山本さんあれだろ、冬になったら冬でもな